よう、話でもどうだ、渦巻きナルト。てめえは！ナルトはじっとしてなね。さすがシャリンガンのカカシだ。早い。もうここは僕のテリトリーだ。俺は別に簡単に行くとは思っていないよ。俺にも計画ってものがある。それよりも今は話がしたい。話だ。メイはサスケをどうするつもりだ。サスケのことを教えろ。サスケね、いいだろう。なら話して。サスケの話をする上でイタチのことは避けては通れない。まずはイタチの真実から。嘘だ、そんなのデタラメだ。そんな、まさか。冗談はよせ、そんな話は信じられない。嘘ではない。それがイタチの真実だ。奴はサスケのため、木の葉の里のために死んだ。どういうことだ。もしそれが事実だとしても、それをサスケが知っているなら、なぜサスケは暁に手を貸す。あいつならイタチの意志を継ぎ、木の葉へ帰ってくるはずだ。サスケの死として、友として、お前らはサスケの本心を分かったつもりでいたんだろう。とんだお門違い。本物の復讐者だよ彼は。彼は復讐を選んだ。本心はこちら側の人間だったということさ。サスケの今の目的、それはウチハ一族とイタチを追い込んだ木の葉への復讐。なんであいつが、どうしてこんなことになっちまう。